7分でわかる有岡城の戦い。7、織田からの降伏条件を飲んだ村重ですが、全然信長の元に向かいません。それどころか、城すら明け渡さない始末。家臣が説得するものの、村重の態度は変わりません。村重の説得を諦めた家臣は、有岡城に妻子を残したまま摂津の国からいなくなってしまいました。肝心の村重もです。怒った信長は、家臣や荒木一族の処刑を命令。処刑は12月に実行され、その光景は悲惨なものだったと言われています。